ウルトラマンファイティングエボリューション3。SRC 宇宙センターに現れ、宇宙輸送ロケットコスモノアを破壊しようとするウルトラマンジャスティス。ウルトラマンコスモスはコスモノアを守るためジャスティスの前に立ちはだかった。惑星破壊兵器ギガエンドラによる48時間後の人類抹消を告げ、ジャスティスは消えた。世界各地に破壊ロボットグローカーボーンが現れ、人類は滅亡の危機に立たされた。ジャスティスとの戦いの疲れが癒えぬまま、グローカービショップの前に立った。
なんとウルトラマンジャスティスが現れた。コスモスが捨て身で訴えた希望、それを信じてジャスティスは人類のために立ち上がったのだ。ミッション成功。Yeah!
惑星破壊兵器ギガエンドラによる48時間後の人類抹消を告げ、ジャスティスは消えた。世界各地に破壊ロボットグローカーボーンが現れ、人類は滅亡の危機に立たされた。その前に立ちはだかったのは、なんとウルトラマンジャスティスだった。コスモスが捨て身で訴えた希望、それを信じてジャスティスは人類のために立ち上がったのだ。ショップのパワーに追い詰められたジャスティスを助けに、フューチャーモードとなったコスモスが現れた。
ミッション成功。ミッション成功。